止まって、どうも、東京挫折組です。お願いします。お願いします。今日の企画はですね、はい、プリン UFO キャッチャー。おー、なんで俺目隠しされてるんですか。今日はプリンを用意してるんで、はい、だから僕がちょっと仰向けに寝て、うん、そして五十嵐君にはプリンを持ってもらって、はい、で僕が指示しますから五十嵐君に、そして僕の口の中にプリンを入れようという。なるほど、プリンを入れようという、もう斬新なゲームですから。これ絶対入れたいけどね。それじゃあやってみよう。じゃあよーいスタート。はい、まっすぐまっすぐまっすぐ歩け。怖い怖い、なんかジジイみたいになってる。ちゃんと歩いて。まず待って、見てないから怖いよ。ジジイじゃねえかよ、もう。なんで腰抜けてる。はい、あ、オッケー。え、もうちょっと、もうちょっと止まって。あ、行き過ぎ。下がって。はい。止まって。で、ちょっと振り向いて、こっちに。あ、違う、見えない。右に振り向いて、はい、ちょっと気持ち左にずれて、左、もうちょっと左、はい、そうだ、はい、まっすぐ来い、マジで怖い。まっすぐ来い、もっとまっすぐだ、よし、それもうちょっと左だ、手を左だ、で、頭かびってるんだよ。うまい、そう、これ OK。 よし、いいぞ、はい、よし、じゃあ行きます。はい、OK ね。よし、もうちょっとずれてって言ったじゃん。もう見えてないんだから。すげえ冷たい、くせっ、プリンくせっ。わあ、見えてないんだから。なんだこれ、見えてない。じゃあちょっとでも検証結果いく、はい、大体でしょ、ね、それじゃあ検証結果はプリン UFO キャッチャーは激ムズ。これ大丈夫？